の動画からのち川から水が1週間出まして、やっと海がきれいになりました。泥水ではありません。しかし昨日また大雨が降りまして、今上り潮なんであっち潮が流れてるので川の水を押されて東に行ってますが、下り潮になったらまた今日は泥水が来ると思います。最後が泥水なんでちょっと条件が悪いですね。ちなみに今日の潮は若潮です。こんな感じです。この赤ちゃん最近ちょこちょこ見ます。チヌ少なかったんですけど、これがいたからグッドです。今んとこまだ生きるでしょう。急いでタンクに持っていきたいと思います。自分は休んだんですけど、昨日漁に行った漁師さんが教えてくれましたが、昨日はクラゲで仕事にならなかったそうです。ついにペラペラのチヌが入り出しましたね。これもこう話した後です。これはもう返しておきましょう。まあその漁師さんとは漁場が違いますが、もしかしたら今日もクラゲの時間があるかもしれません。サミの漁師さんもいまいちだったんでしょう。向こうへ行ってしまいました。暗くなったら魚が入り出しました。でもやっぱりチヌは少ないですね。いい離したイイダコ、ちゃんといいもん見えてますね、中に。もうこれはこのままリリースしましょう。ねぐらのようですからね、あそこ隠れ家か。さっきから見えてるんですけどね、これもう数がいないので拾いません。棚になりませんからね。若潮なんでまだ潮があんまり大きくないんでチヌが少ないんだとは思いますけど、基本もうこの時期にはですね、チヌは本当はもういませんね。5月の終わりにはさっきも言いましたけど、やせやせのチヌがいたと思うんですけど、もうこう離しちゃってチヌ1回散ります。なので1回いなくなりますね。ただやっぱり大潮になるとまた見えるかもしれません。推定 250g っぽい。おお、でっかフグ。でっかい。まだ産卵終えてないようですね。これもいた。去年ね、ここでアワビがいたんですよね。アワビ3回取りましたが、やっぱりアワビっていうとなんかすごいもんのように思うんですけど、まあ貝ですね。ただ他の貝よりですね、やっぱり柔らかい。西貝とかに比べるとね、西貝とかサザエに比べると柔らかいです。手がくれると入りましたね。いいこっちがいました。こっちもね、もう組合が取ってくれるんで。東京駅です。東京駅だともう倍の値段なんで。
こっちがいてくれると嬉しいです。見えたような降りました。これは浅いところにいます。なんでかわからないけど来たぐらいのつもりでおりましたけど、今ゲタ2つないです。でっかでっか。なんで急にこんな。今ね若潮なんでもちろん話してませんけど、2匹とも寄島の港で再放流したいと思いますが、次何日後か大潮だと思うんです。これはちょっとその大潮では話さないかもしれませんけど、ほとんどのカニはもうこれなんか次の大潮でも絶対話すと思います。ほとんどのカニがね次の大潮でこう話すんじゃないかと思うんです。大潮が終わった後の中潮ちょっと狙ってみましょう。カニを今のは本当に全然予期しない、あんまりいるとこじゃないです。こう大きいカニが、砂地はね全く予期せないカニでしたけど、大潮終わったらいそうなところに行ってみます。今日1本目のハモ、なんでかわからんですけど船がいかんくなりました。巻いてる感じももうなんか重たい。もうエンジンの音が重たい。やっと上がったって感じ。うわ泥か。あ、小川か。やっばあそこ小川か。まあでもこれだけ食らって上がるってことは大したことないんだと思うんですけどね。網はもうかなり汚れてますね、手前の方まで。とりあえず馬力上げて20分ぐらい泥抜きしてみます。洗わないといけませんね、どっちにしても。エンジンに応えて煙がすごい。もう上がりますかね、なんとか。これはちょっとまだ上がりませんね。もうちょっと漕いでみましょう。ただ舵が効くんでもう大丈夫と思うんですけどね。念には念をであと10分ほど漕いでおきます。
水を切りながらちょっとずつ上げてます。もう上がってるんですけどね、網切った方が得策かな。あとちょっと上がれば。でも多分ロープほどけないでしょうね、これもう効いちゃって。船傾いちゃってますけど、こっちは取り込めれる状態にしました。向こうがちょっとまだ無理かな。取り込んでも何もないと思いますけど、一応なんかいいもん俺おりました。あ、来た。ロープが効いて取れない時ありますからね、これ。取るわけもなく2べのみでした。網洗います。網を洗い終わりましたけど、完全にはもう綺麗にはならないですね。1週間ぐらい必要でしょう、綺麗にするためには。あ、2べが2つ網の途中に引っかかってました。これは嬉しい。本金は夏に相場が良くなりますし、今メスがねほんと収穫できないんで、子持ちでオス見ると嬉しいですね。台湾ガザミも出てきました。いつもねこれぐらいのサイズの台湾ガザミは石金と一緒に売ってます。今日も一応モンゴウイカを狙ってますけど、ちょっといる気配ないですね。おー、これがナイス。これもナイス。出してないやつまだいるんですね。そんなやつ銃があります。これは間違いない。こちらは出してるやつ。いいからすごい。残念ながら出してないですね。出てきた。じゃんじゃん。これを撮影したいと思ってたんですよね。モンゴウイカって呼んでますけど、雷イカですかね。
自分たちはモンゴイカって呼んでます。でかいもちもち食感でね、ちょっとハリイカとは違うんですよね。味も違うし食感も違います。急いで息できます。か出してないのか離したのか、ただもう見た感じ年寄りですね。ハーフかな、台湾とのハーフでしょうか。出してないことが不思議ですね。もしくは離したとしても不思議です。こんなまだ血を小さいのに離すとかちょっと考えられないですけどね。まあどっちにしても嬉しいないです。ただちょっとあんまり物がいい感じじゃないですね。今日は入ってなさそうです。入ってないことは絶対ないと思うんですけど、ちょっとなんか持った感じが軽い。この網は良かったですね。こっちがいましたからね。イカもおるし、なんかいろいろんな魚が見れた網でした。もちろん映ってないと思うんですけど、海面クラゲだらけです。これだともう打たせはやれないでしょうね。って言ったと思ったら天秤座は曲がりましたね。網が無事ならいいですけど。光の根についとったんかもしれませんね。帰って天秤座を直さないといけないので残業が確定しました。天秤座も治りました。刺身でも食べれると聞きましたので刺身にしてみました。とりあえずはなんと6匹もいただきまして、残りはちょっと他にフライとかいろいろボイルとかしてみたいと思います。ではいただきます。うちわび初めて食べます。でかいまんまいっております。ちょっと豪快にいきたいと思います。
甘い、驚く甘さ。本当に美味しい。びっくりするほど美味しいです。初めて食べましたけど、こんな美味しいんですね、うちわエビって。感動するぐらい美味しい。頭の方まで味噌汁してみました。うちわエビだけで出し取ってます。本当にうちわエビだけです。赤味噌にしようかなと思ったんですけど、直感では赤味噌だったんですが、直感ほど当てにならないものはありませんので白味噌にしてみました。エビだけで十分出汁出てます。本当にこれ食べると変わるのかなとか。さすがに身を抜いた後なんで食べるとこなさそうですけど、この殻だけでこの出汁はすごいな。逆に味噌出汁なんでしょうね。子もついてたんで外子です。そういうとこはプチプチ数の子のような感じ。ししぎ漁協なんかな。ししぎ漁協、しじきって書いてある。しじき漁協、しじき漁協のうちわエビ、本当に甘くてびっくりしました。歯ごたえも書いてる通りです。本当に口いっぱい広がる甘みうまみ、プリプリ歯ごたえ、本当この通りでした。初めていただきました。ごちそうさまでした。これをちょっと食べたことがない人はぜひ食べていただきたいですね。こんなに美味しいとは思わなかった。甘エビの甘エビ並みに甘い。本当にご視聴ありがとうございました。